みなさん、おはようございます。デュオにめくぼーい、キングタクでーす。キングタクのビーリング愛。まあ、明日いよいよビーリング準決勝、いよいよ私の大好きなユイさんが登場します。ユイさん大ファンです。石巻、まあ、仙台の指標が5位以下であれば行く、訪問する予定ですが、どうだろうかわかりません。というわけで、まずは大阪のボーリング場をどんどん紹介します。玉出ボール、心斎橋ボール、これ有名な場所ですね、大阪にとって。トントンボギー、ドラゴンボール。あとは、ラウンドワーズスタジアム、先日前店、あとは、なぎ東あの方の店、あと、ラウンドワーの東淀川と梅田にあります。大阪のラウンドワー多いです。ボーリング王国、スポルト、重蔵店と、今福店、伊丹重蔵の重蔵ですね、はい。マグスミノエは、ユッピーさんが確か常連で稽古しているところで、動画配信しているところです。ここよく使います。大阪市長井障害者スポーツセンター、これ、初めて聞きますね。アミティ、毎週。泉大津市にある姫路浦さん、小林さん、そして古田翔子さん、水谷若菜さんが所属している双葉ボール。泉佐野市にある、ストライクス、スリル、ラーシー・グレテン。あとは泉市にあるのは、ラウンドワンレポーター、泉です。あ、そらぎ、そらぎ、そらぎ。あとは茨城市にあるのはバスターボール阪急茨城店。貝塚市にあるのはコツモレーンですね。はい。柏原市にあるのは名宝ボール。門馬市にあるのはラウンジ&バー B ラックス。岸和田市にあるのはボール123ラパーク岸和田。ラウンドワン岸和田店。堺市にあるのは大阪のラウンドワンスタジアムの堺駅前と堺中央環状店。パニックボール、堺店。市場縄って、市にあるのは縄手ボール。吹田市にある神大前双葉ボール、これ所属している場所。泉南市にあるのはストライク泉南。高槻市にあるのはラウンドワンスタジアム高槻店。豊中市にあるのは神崎川大道ボール。アルゴセブン、ベガソネボール。ラウンドワン豊中店。東大阪市にあるは X ボールラウンドワン東大阪店、公式戦とかプロのチャレンジマッチよく使われている場所です。ボーリングスペースヒートラウンドワンスタジアムとウェーブ34は堺市です。堺ではなくなんとか市ではわかんない。牧野公園ボール、確かプロのトーナメント、そしてプロテストでよく使われています。チャレンジマッチでもよく使われています。松原市にあるのはボールアロー松原店、美濃市にあるのは美濃ボールと BB 美濃船場店、森口市にあるのはランドワン森口店、八尾市にあるのはボールアロー八尾店、ボール123八尾店。ボールアローは確かに山田由紀さん、和田秀和さん、山田直人さん、和田一門が所属している場所でございます。はい、大阪のボーリング場とーっても多いし、公式戦も多いですよ。というわけで以上です。バイバイ。